てもかっこいいですね、タクボッチのトラックはね。連絡してないんですけど、ツイッターでここにいるよって言ったら勝手に来てくれました。勝手に、あ、どうもどうもどうも、お久しぶり、どうもどうもどうも、タクボッチの、びっくりしたよ。いや、ただね、いるよって言ったらまさか来ると思わなくて、いやいやいや、来いよって、あれは冗談みたいなもんでしょ、冗談みたい。あれ、これ前からここに入ってた、前から入ってる、もちろんですよ、入ったっけ、あら、そうでしたか、なんか久しぶりに夜あったね、あの新木場以来じゃない、そうだよね。いや、やっぱ夜見る姿の方がいいな。痩せた？なんか痩せたっぽい。太ってないよ。全然太ってないわ。ちょっと寒いな。うん、ちょっと寒い。出るよね。ちょっと近いか。あ、よかった。出てきなかった。寒い。寒い。いや、寒いな、今日は。今日は寒い、風が強い。多分新潟の方とかは雪じゃないかな、北陸の方は。え？あ、そうなんだ。なんか洗ってないとか言ってる割には全然綺麗じゃないの。ねえ。おお。すごいかっこいいね。このドアが一番変わったんだよね。ね。ドアメッキを買ってわざわざ黒で塗ったらしい。なんか。で、タクこれでもバイクとかつけたら無敵じゃね、つけない、いやーどうですね、バース付けがやっぱりあるから邪魔かな。いや、俺結構これ的にもう結構もういい、ごちそうさまって感じなんだけど何回も見てるけどね。あ、愛国丸さんのステッカーだ。限定品ですか。ちょっと夜だとあれだね、カラーリングとかそういうのは見えないけど、ステンレスとかのこう光り具合とかそういうのはね、よく見えるね。はい、うホイールも綺麗。うわあ、らいっぱいステッカーがありますね。ステッカーいっぱい。いっぱいステッカー、いっぱい、もうこれ以上貼れなくなってんじゃん。あ、マックのステッカーだわ。マック。マック。あ、俺のだ。あ、俺多分今日ね、ちょっと変わったステッカー持ってるかも。今まで渡したことない。うん、後で渡すよ。これさっきなんかバックしてる時にさ、なんかチラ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 変な風に光ってたよね。バックランプが何なのあれは。ちょっとつけてくれんの。今日はね寒いよ、本当に寒い。眩しいな。リレーつけて、あ、真ん中はつきっぱなしなんだ。真ん中っていうか2つはね。なるほど、3つストロボになってんだね。なるほどね、考えたね。1個はつきっぱなしなんだ。2つは常時あの普通の LED で、おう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 、3つはストロボの、
そうなの、見えないけど、こっそりこっそりーぬ、こっそりこっそりこっそりの知ってる、こっそりの、そうだね、そう、エッチな高田純次のあったんだよ、昔、うん、グッズ売ってるショップ、なるほど、いろんなグッズ売ってるショップ、かっこいいな、あ、そうだね、おいしょー、ねえ、もうほんと私この車大好きなんです。なんかやっぱね、そんなにガチャガチャしてないんだけど重厚感があるね、重厚感、あ、なんですか、いやらしいな、サーシーマーカーをつけてくれた、いやらしいな、あれ前のアンドンはどうしたの、バスマーク、これ新しいやつでしょ、なんかバスマークがどうこう言ってなかった、え、言ってなかったっけ、あ、これもう高い、お高いやつでしょどうせねえ、うん、うん、ね、あれなんであえて電球の玉なの、はい、こだわりですか、こだわりです、そうなんですね、こだわりですか、なんか他のチャンネルだと随分たくさん喋ってるのに、いやいやいや、今日は静かですね、眠いですよ、あ、眠いんですか昨日眠かった俺、うん、昨日は朝だった、終わったのか、うん、夜あのウォーター市場出てって、うん、そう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 、これ寒いね、撮影中だ、これ皆さん、タクボッチの なんだっけ、名前忘れました、失礼ないやいや、ボケてんだよ、はい、なんていう名前、コーレン丸、あ、コーレン丸ね、コーレン丸お届けしました、ちょっと向こうにいてポージングなんか、いやいやいや、もっと恥ずかしがんないで、ああ皆さんそういう感じでした、さ、バイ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 、どうも、はーい、わざわざ来てくれてありがとう、気をつけてね、どうも、はい、今日はね、タクボッチが来てくれました、それでは私はあとゆっくりで朝まで休みたいと思います、ご視聴どうもありがとうございました、またねー。